デザイナーズ住宅のルームエアコン設置。格子の中にルームエアコンが設置されてます。夏は床置き冷房として、冬場は床板点検口を起こします。このように立てかければ床下エアコンに早変わり。これで床下エアコンとなります。2階は壁埋め込み。室外機置き場、上にハウジング、下がルーム。サブドレンもバッチシです。